シックルはイギリスで競争生活を送ったサラブレッドの競争馬であり、競争馬引退後はアメリカに渡り1936年、及び1938年の北米、リーディングサイアーに輝いた。直系子孫には、ネイティブダンサーなどがいる。イギリス20世紀初頭の名オーナーブリーダー、ダービー教の生産場の一頭で、ダービー教の所有するスタンリーハウススタッドで生まれた。 リーディングサイヤーである父ファラリスト母の父調査ーーは、高愛称で、同様の配合で生産された代表的な馬に、同牧場で生まれたファロスとフェアウェイの、全兄弟やシックルの一歳年下の、全、弟ファラモンドなどがいる。母シリーンは、チェバリーパークステークスなど22 20戦16勝の、名品で、母としても1924年に、シックル、1925年にファラモンド、 1926年に、アハクリーディングサイヤーの、ハリオンサンクハンターズムーン。1930年に、AA2 ンバで、AI リーディングサイヤーのハイペリオン。1941年に、AI リーディングサイヤーモスボローの、母オールムーンシャインなど11頭のサンクを生んでいる。シックルは、ダービー教の所有馬として、母と同じジョージ・ラムトンに調教され、1926年に、 マージーステークス、グッドウッドプリンスオブウェールズステークス、ボス公演ポーストステークスに勝利し、翌年の2000ギニーでも3着に入った。ありがとうございます。